人気アーティスト、ゆずの北川悠仁が、テレビ東京で7月放送スタートのテレビアニメ、ナナレ・ハナナレの音楽プロデュースをすることが発表された。初めてアニメの音楽プロデュースを務め、企画の段階から、スタッフの皆さんと話し合って、いろんな打ち合わせにも参加させてもらって、この、ナナレ・ハナナレが完成するプロセスを、ずっと見てきました。なのでとても愛情深い作品になりましたとコメントを寄せた。 PA ワークス DMM.com